10分ちょっとでわかる月のミト。今日は挨拶と軽い喋りでちょっととどめておきたいと思います。ムカデ人間見ましたね。ムカデ人間は見ました。アウトレイジ見てよ。アウトレイジ見ましたよ。ムカデ人間、わからない方のために説明させていただきますと、人が3人拉致されて、口と肛門をつなげられるっていう、もうなんかちょっとキャラクターの崩壊が半端ではないですね。私、生配信と相性があまり良くないのかもしれません。起立、気をつけ。こんにちは、月のミトです。一回プレイしたんです。実はちょっと見ていただけるとわかるんですけど、結構特殊なゲームなので。はい、じゃあ行きますよ。スタート。ようやくここまで来たぞ音大丈夫ですか？これ犯人はな、お前らの中にいるはい、でね、今なんか出てるでしょ、犯人はこいつだっていうやつ。今の時ねクリックできたんですよ。でも今私が逃したからこんなことになったっていう。ぐだってるでしょ、なんかみんな。はい、こういうゲームです。はい、追ってますよ。乗る？え、あ、じゃあ乗る。乗った。はい、追ってますよ。あ、ほら逃しちゃったよ。抜きましたよ。え、ローソン、え、帰っ、私服に着替えた。寝巻きじゃないですか、これもしや。え？くつろがないでくださいよ。ちょっと、ちゃんと解決してください。忘れてないですか、犯人の存在。大丈夫ですか？弁当ローソンで買ってる。普通に食べてる。あ、もう完全に目的忘れてますね、これ。くつろいでますね。この人、記憶消えてるんじゃないですか？鶏並みの脳みそされてますけど、大丈夫なんですか、この人は。私クリアしちゃう。クソ雑魚パンチやめてください。ちょっと何でしたかってね。え、なになに、え、ちょっとタバコに火をつけろ。あ、火つけ逃した。今私もしかして自分でつけた。ごめんなさい、ちょっと気が利かなくて。すごい情報人のような。ええ、どういうこと。え、今タバコの煙を吸って肺がんになってお亡くなりになられたっていうことですか？偶然にも最悪な長野待ち合わせ編っていうゲームなんですけれども、こちらはですね、やったことないんで説明できないです。はい、それじゃあいきますよ。ビンタしてビンタ皆さんどれがいいですか？もう大体皆さんが予想しようとしていることはわかるんですけど、もう私そんな残虐な発想してないですよ。実は私そんなことしたくないんですよ。でも皆さんがビンタにビンタって言うから、私は皆さんの言うことに従ってるんですよ。私の意思じゃないですからね、これは。見たかったわけじゃないですから。はい、ビンタしてビンタ。はい。弱々しい。はい。弱々しいビンタ。え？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 ちょっと。偶然にも最悪に下に石があったと。あ、偶然にも打ち所が悪く死亡と。委員長が殺人を。私じゃありません、皆さんです。皆さんがビンタしてビンタをしてくださいって言ったんですよ。これは皆さんの意思です。皆さんが殺したんですよ。私のせいではございません。始めますよ。はい、え、ちょっと待って、こういうこと。画面ちっちゃいんだけど、え、皆さんわかりますこれ。あ、え、何今クリックしたら、ああ、クリックしたらあーって言うんですけど、ちょっとひたすら連写してみますか、これ。皆さんこれ何を見せられてるんですか、私に。委員長声真似してみ。あ起立、気をつけ。月のミトです、こんにちは。で、私今どこでやってるかわかります？配信洗濯機の上でやってるんですよ。洗濯機の上にノパソ乗っけてやってるんです。だからこれ間違えて起動しちゃったりとかしたらゴンゴンって急になるんで、皆さん気をつけてくださいね。で、中腰です。洗濯機に両手でつかみかかって中腰で自分の顔を映しています。パンツモンさんってみんなご存知ですか？パンツモンさん、ニコニコとかに料理タグとかで結構投稿されてる方で、料理を作ってその動画を上げている方なんですけれども、私ね、あの方の作った豚汁の動画を見ながら豚汁作って、でね、パンツマンさんってびっくりするのが、動画の半分自分がその料理食べてる
ところなんですよ。で、私もそのパンツマンさんが豚汁をツスツスツスってすすっているのをあの iPad でこう流しながら向かい側に座って、私も豚汁食べてましたね。だからパンツマンさんと実質会食してるんですよ私。実質パンツマンさんと一緒にご飯作って一緒にご飯食べました。ちょっとこれスキャンダルですね。甘噛みやりました。実際やりましたよ。甘噛みって8年前じゃそうですか。そんな前ってことは私が8歳の時。そうなんです、8歳の時から甘噛み見てたんですよ。皆さん、委員長、洗濯したらやつじさんになるよ。あ、じゃあ今ちょっと頭突っ込みますか、洗濯機に。ちなみにラブプラスをやったのは5歳。キリーツ、気をつけ。こんにちは、月のミトです。あ、なんかいい感じじゃないですか。ほうほうほう。ってことは、8回8回と押せばいいってことですよね。じゃあいきますよ。じゃあちょっと組み合わせてみます。この青と赤は何の違いがある。ベイビー、あ、面白そう。 GM の赤、健康に恵まれない地方生まれてX、僕はね、もう音楽がどうでもよくて、君のことが好きなんやけど、でも、楽器を握るんじゃなくて、君の手を握りたいけど、だけれども僕はもうこうやって音楽を奏でて、君に言葉を伝えるその術しか持ってないから、僕は、君のために歌う、もう僕のために歌いたいんです。もうやめて、もうやめて。むせちゃった。お願いします。お願いします。え、何、ダメなの、え、ダメなの、なんで。あー、ダメでしたよ、ダメでしたよ、皆さん。攻略サイト見ていいですか、皆さん。ほんと泣きそう。ちょっと攻略サイト見よう。アンイの歌がアフルで出てきて、止まらねえんだよ、攻略ないんですけど。 X8 回やってほしい。 X8 回やってみますか、クーさん。クーさんからのご要望です。 X8 回。僕はね、もう音楽がどうでもよくて、僕はね、もう音楽がどうでもよくて、うるさい、うるさい。地獄地獄地獄。はい。超よかった。クソゲーを打つ。俺は殺し屋 X、 これからターゲットの部屋に潜入しチャンスを見つけてクリックするのだ。あ、ターゲット、あ、あなた、はい、え、怪しい、宗教関与よ。じゃん、いや、怖すぎるよ、よく入れたな。いや、よく風呂入らせるな。あ、サイコみたいになりますよ、これは。あの映画サイコ、チャンス、キッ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 、これ最後の BGM だ。あ、レンダ、はい。レンダレンダレンダ、ぬくみず陽一に見えてきた。いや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 、そんな問題じゃないでしょ。いや、なんでそうなんだよ。いや、服のまま入るなよ。ゲームスタートいきますよ。ねえ、コスプレしてよ、嫌よ、気持ち悪い、してよ、いや、最低。のっけから飛ばしてますね。グリーティングカードゲームみたいな BGM。デートしてどこ行く？どう、そうだな、じゃあ、あの川の向こうへ。どんなデートだよ。あ、まあまあ、散歩ね。はい。デート中の彼女を川に落として着替えさせろ。見ないでよ。ひたすらマウスを連打して、着替え中の彼女をタオルで隠せ。連打が足りないとタオルが落ちるぞ。皆さん、やるべきことは一つ、分かっていらっしゃいますね。はい。
ダメか。粘ってから落とすか。そっから？ノーブラ？ノーブラ？ダメ？今の。ちょ。ねえ、おかしくない？ね、今のおかしくない？今のおかしくない？ちょっとマウス取ってきていいですか？マウス取ってきていい？ちょっと待っててね。ただいまー。皆さん、マウス取ってきましたよ。しかし、私、変換ケーブルが一つしかないので、しばらく私の顔が止まった状態になります。少々お待ちくださいね。よいしょ。キャラ捨ててクソゲー取ったぞ、こいつ。これがバーチャル YouTuber なんだよな。ねえ、ちょっと待って。あんまクリックしちゃダメなんだ。え？ぬるゲー。範囲クリックのしすぎだった。それありますね。はぁ、ステージ1！ まだある。まだある。まだあるのか。まだある。何やってんだよこいつ。いい加減にしてくれ。あ、そんなこと言ってはいけない。委員長ですよ私は。起立気をつけ。で、ほらいつもの私、縄跳びでいい汗かかせて着替えさせ。どんな発想だよ。は、どこがダメだったの。誰？こんにちは、月のミトと言います。キリーツ気をつけ。落ち着け。あれを見習っちゃいけない。ちょっと皆さん、頑張って、世界は近い。本当に？あ、泣きそう、やばい、感動で泣きそう。またタオル連打？ねえ、またタオル連打。ねえ、ありがとう。ああ、また何か始まったよ。もううるせえ、死ね。3分とは言わず今死ね。名前覚えたからな。恋愛ティーンやかましいわ。